題が浮上しています。それは近年数々のレースで好記録を生み出しマラソン界を席巻している厚底シューズ。イギリスメディアによると世界陸連が底の厚さに制限を加える規則を設けるとして競技大会での使用が禁止される見通しだというのです。7区間で区間新記録が出た今年の箱根駅伝では8割以上の選手が、去年9月に行われた東京オリンピックのマラソン日本代表選考レースでも多くの選手が、そして現在のマラソンの世界記録保持者は男女とも厚底シューズを履いていました。厚底シューズの使用禁止について世界陸連は今月末までに結論を出すとみられています。竹馬みたいな感じでしょ、まあ、いやこう行くしかないねん、まあ、これしかないねん、これ普段から遅刻しなくなるから普段から履いてもらっていいですか、めっちゃいいじゃないですか、いいからこれ、なる